しまった。よいしょ。何か不具合が起きる、そのうちこれがちょっとグラグラする、あと大量生産品なんで何百機に1機はやっぱり不良品じゃないけど持ちが悪いとかっていうのも、あと1回までは修理はいいですけど2回目だとほとんど本体が変えちゃうくらいになっちゃって、そしたら使いにどうしても隙間があるからそれをグリスでこう止めるような形になる。5年ぐらいから不具合が起きる。大体5年くらいってちょっと見てもらった方がいいかもしれないです。5年で短いですね。10年は持たないと思ってもらった方がいいかな。アパートとかで新築を求める人とか結構いるんですけど、友人とかで。